はい、というわけで本日の動画なんですけれども、以前の動画でですね、SAS304 を BT30 で削るというところのテーマでやらさせていただきました。BT30 ってアルミ専用機でしょって言われるっていうところをですね、ちょっと OSG さんにお手伝いいただきまして、SAS304 の動画を作成させていただきましたが、今回は BT30 で高高度加工をやっていきたいなと思います。焼きの入った鉄とか、そこら辺の硬い材料を加工していくのに BT30 でもいけるよっていうところをやっていきたいなと思います。そしてなんかこう硬いやつってなんかイメージ伝わりにくいなみたいなところがありますので、今回 OSG さんに許可をいただきました。こちら、はい、 OSG さんのラインナップの一つであるタップがこちらにございますということで、こちらのタップは以前スレッドミルのレビューの時に比較に使わせていただいた、実際に SAS304 にテーパーネジを切ったタップとなっております。当然生クラではございません。 6F の硬いやつ用意してもそれ本当に硬いのって思われるかもしれないので、もう実際に使ったことのある本物のタップに加工していきたいなと思います。はい、 BT30 でも高高度加工いけますよというところでやっていきたいなと思います。はい、というわけでね、 OSG さんのタップに OSG さんのスレッドミルでネジ加工やっていきたいなと思います。 M6 のねネジを作っていきたいと思います。はい、こちらの画像に映っているノズルがつながっているホースがこれ、そしてこれエアの供給源です。これをつなぐと、はい、あちらの金のノズルからエアーが噴出しているという状態になっております。これをつけた状態で加工していくという感じでございます。いや、楽しみだね。 OSG さんも懐が深いな。さすがに自社製品のツールに加工していいっていう許可が下りるとは思わんかったんですが、下りたということで AT2 の高高度加工見せてもらいましょうか。当たったね。はい、結構音するな。こちらの AT2 で高高度加工みたいなことやったんですよ。その時はバイス、はい、小さいセンタリングバイスを加工しました。その時よりちょっと音がしたかなと思いましたが、タップなんで、やっぱ硬いっすよね。明らかに。音が、バイスを加工した時よりも、大きい音しているなという感じですね。でも加工してんな。タップですせ。タップですせ、これ。で、しかも結構やらしい位置に開けたでしょ。円筒部分の芯外したところ。すごいな。すごいな、AT2。お前は、ほんますごいな。タップやぞ、これ。おお。入りました。止まりは、はい、止まりましたと。はい、止まりました。入りませんと。いやー、AT2 さん、やりますね。ちなみに何回か使うたびに言っているような気はするんですが、左派、左回転、要するに普段使っている正回転とは違う逆回転の主軸の向きになっておりまして、ご覧のように入り口から穴底に向かってネジを切っていく際に、この逆回転仕様であることによってダウンカットで加工ができるというのが一つの特徴であると。それなりにやはり刃持ちであったりとか精度であったりとかをやはりダウンカットの方がやりやすいということで担保している設計となっております。無事加工終わりましたと。通りますと、止まりますと、はい、止まりますと。いい感じじゃない。タップに
ネジ加工をやりました。はい。で、そういうことができるようになってるんですね。素晴らしいな。はい。DT30 でも工具をちゃんと選定すれば、タップのような高高度材にもネジを加工することができますよというところなんですよ。例えばの話、焼きを入れた後にタップを立てるっていうのはかなり厳しかったと。そういうのはもう昔そういうのは対応してないと。もう焼きを入れる前にネジを立ててから焼きを入れましょうみたいなところがあったんですが、追加工とかでね、どうしてもね、硬い素材にネジを後からネジを加工したいんやみたいな話があったとしても対応できなかった時代はとうの昔に実は終わっていると。そう。スレッドミルで加工できますよと。で、しかも、めちゃくちゃ高価で、めちゃくちゃ性能が良くて、めちゃくちゃ合成が高くて、めちゃめちゃなんかすごい機械必要ないですよと。BT30 の比較的安価な機械でも加工が可能ですよとなっております。高高度加工もイージーなものになっておりますと。はい。では、形状加工もね、やっていきたいなと思います。はい、というわけで、タップをご覧のように立てて掴んでおります。はい。で、今からここに、形状加工をやっていこうかなと思います。はい。小径高送り工具となっております。これで高高度材の粗加工をやっていくと。はい。では、早速加工していきたいなと思います。ハイスなんでね、ちゃんと焼きの入ったタップなんで、硬いですよ。ゴー！多少、やはり、サスであったり、生鉄であったり、とかからは、聞こえない類の、ちょっと高音の音が混じっているかな。うん。そうは言うても、低音に加工できているという感じでしょうか。しつこいけど、本物のタップでございますので、ほんまに硬いですせ。はい。うん。音質も特に変わらんな。普通に加工し続けているといった感じでしょうか。粗加工が終わりましたと。はい、ご覧のような感じですね。はい。切り子はこんな感じで、ちょっと金色っぽい感じかなと。側面切削やっていきたいなと思います。うん。普通に加工できたかなと。では次。さっきのね、高送りのやつに似てますけど、形状は。高送りのは底場の部分がこういう大きな R になっているのに対して、底場の部分は比較的フラットで、ラジアス形状というね、形です。首逃がしがされているので、比較的融通の利くツールかと思います。取り代が少ないことも相まって、粗加工終わってますからね。あんまり音は聞こえない。あんまり音は聞こえないが、割と軽快な感じ。軽い音はわずかに聞こえる。はい。で、ちょっと底の R 部分を仕上げていくと。ここは首逃がしされているのでね、側面に干渉することなく加工できるポイントと、はい、加工終わり。綺麗にできましたね。滑らか。非常に滑らかに仕上がりました。うん。いい感じだ。タップにネジ加工が行えましたし、六角形状も加工できましたよと。なんで六角形状やってみようかなと思ったのは、私タップ、この四角いシャンクにタップハンドルつけてやると、よくタップハンドルを壊すっていう
六角に削ることによって、こういういわゆるソケットレンチとかにこうやって使えたら便利じゃねえと思って、思いつきで六角にしただけなんですけれども、配数も普通に超高で削れる時代が来ておりますよと。しかもそれも別に最近の話ではなくてもうずっと前からそうらしいんですけれども、いやー素晴らしいですね。はい。自社製品であるタップに加工していいよという許可いただきましてありがとうございます。非常に有意義な共有になったんじゃないでしょうか。加工屋の皆さんにおかれましてはですね、タップ非常に硬い素材でできているっていうのを実感していると思いますので、それが直彫りで加工できる工具、なかなか衝撃的ではないでしょうか。もうすでに使っている人にとってはもう当たり前の世界観にはなっていると思いますが、そんなにね、今回使った工具、高い工具でもないので、普段使いのジグ設計に取り込めるんじゃないのかなと思います。焼きが入った口金もありますし、バイスもありますし、あるいはなんかいろいろ爪、ジグ等々焼きが入ったものにちょっと加工したいみたいなのがあると思うんですけど、タップに加工できるんなら、大体のジグ類に追加工することも可能ですし、実際にね、高高度の仕事を受けれるように準備しておくっていうのもね、一つかなと思います。はい、では早速なんですけれども、バイスのベースに、直接ヘリカル穴開けでやっていきたいなと思います。ちょっと上からね、アプローチしておりますので、まだ当たっておりません。当たりました。エアー忘れてるよ。エアー忘れてる。非常にね、この汎用性の高いヘリカル穴開け加工を高高度材に対しても行えるということで、非常に使い勝手のいいツールとなっております。はい。で、今、言うたら真ん中の下穴加工みたいな感じで加工したところを起点に、外側のね、ザグリ穴の外周部分を今から削るというところなんですが、はい。中をね、先に抜いたので外側も加工できるんですが、注意点として、ヘリカル加工のこの切り込み、AP 側の切り込みのピッチを角度指定にした場合、外径が大きくなっているので、一周した時に切り込み量が、工具の性能を上回ってしまうことがあると。一周で 0.1 ミリ、あるいは 0.2 ミリっていう風に切り込み量を制限した方が安全ですよとなっております。加えて、内径の加工をする場合、加工点はここなんだけれども、指示値、ツールの指示値っていうのは内回りしておりますと。はい。その内回りすることによって、このね、外径の当たり加減と指示値の差が大きくなってくるので、指令する送り速度は落とす必要がありますと。そこら辺がヘリカル穴開け加工の注意点と。今ね、1回転あたりの切り込みピッチを 0.1 ミリにしてるんですけど、もうちょっと多めにしてもいいかな。一応この工具系だと 0.2 ミリが確か AP 切り込みマックスだったと思うんですけど、0.15 とか 0.17 とかにしてもいいかなと思いますね。はい。今音がね、変わってきたと思うんですけど、裏側に穴があってですね、今断続加工になってるんですよね。この高高度材に穴開けが可能なドリルというものもあるんですけれども、さすがに抜け際の断続加工っていうのはなかなか厳しいかと思いますが、ヘリカル穴開け加工であれば、興味関係ないと言いますか、非常にイージーに穴開けが可能ですよと。はい、という具合に簡単に穴開けが終わってしまいましたねと。ちょっとね、切り込み量を増やしました。1回転あたりピッチを 0.1 ミリで加工していたんだけど、0.16 ミリで、ちょっと切り込み量を増やして、どうだろうかなっていうのも一応見ておこうかなと思います。
問題なさそうかな。早いですね。早い。増やしただけあって。まあ、ざっとさっきの加工で8分ぐらい一穴かかってたけれども、1.5 倍強ぐらいのスピードにはなると思いますので、はい、終わり。5分30秒。0.1 ミリ切り込みで8分かかっていた加工が5分30秒ということで、まあ、切り込み量でだいぶ時間短縮できますよと。あと、まあ、送りもだいぶ手加減してはいましたので、もうちょっと早くしようと思ったらできるかなという実感がね、今回の加工で得られたかなと思います。まあ、私も大して高構造加工におけるノウハウっていうのはないんですが、基本的にカタログスペックを読み込んでちゃんと設定すれば、ある程度の領域に持っていくことはできるかなというふうに感じました。はい。高高度加工、そんなに難しくないかもしれないですね。はい。この程度であればね。はい。はい、ご覧のようにね、ボルト穴が開きましたよというところで、何をしたかったかと言いますとですね、ここに位置決めピンを差し込みます。位置決めピンを差し込みます。そして倍数をご覧のようにセットしますと、はい、倍数をセットしますと、今まではこちらのボルトをね、裏側の穴からネジを締め込む必要があったわけですよ。非常にね、裏側だしめんどくさいというところだったんですけれども、今後ね、このボルト穴開けたところに、ここら辺に M8 のタップを立てれば、もう上側から全部固定が可能になりますよというのを狙ってやってみましたと。まだタップ立ててないからあれだけど、ここにね、ボルトをこうやって入れると。ちょっと思い直しまして、タップってね、ずぶ焼きしているから全体が硬いんですけれども、前ヤスリ削った時にヤスリの中生なんじゃねみたいなことを言われまして、ヤスリも芯までずぶ焼きで基本的には硬いんだけれども、タップも硬いんだけれども、先端、刃のある方も削っていっとこうかなと思います。当たったと。はい。削れとると。はい、通り OK です。止まりますと。それでは高送りエンドミルを使いまして荒加工もやっていっちゃいましょうかねと。いや余裕なんですよ。別に変わらないからね、硬さは。強断続になってるとかっていうそこら辺ぐらいかな。じゃあこのまま、ラジアスに交換して仕上げ加工しようかな。なんでアップカットんかってちょっとなんで前ははい、というわけで仕上げ加工が終わりました。特に問題なくイージーな加工ができたと。ピカピカやな。やっぱ硬い材料を削ると光沢が出やすくていいよねっていう。今回加工いたしましたワーク、こちらのような感じになっておりますと、はい、結果的にね、こちらの穴開け2個分やりました。はい、そして、ここら辺の形状
荒加工に使いました高送りカッターは1本で結果的に4つ穴とここの荒加工をやってますが、まだまだいけそうだなという感じでございますね。はい、そしてネジ加工やりましたよというところで、こちら微妙極まりないこの曲面にこの中途半端な位置にM6を立てましたが、非常に安定して加工できました。はい、ドリルで下穴を開けないのでね、滑らないスレッドミルならではの特徴かなと思います。そしてこちら、はい、先端にもネジをね加工しております。はい、ぜひこの仕上がり感も見ていただきたいんですが、非常に綺麗な仕上がりとなっておりますと、はい、非常に綺麗な仕上がりになっておるかなと。いやー、高高度工具の登場によって非常に高高度材加工敷居が下がっておりますので、皆さんもぜひちょいちょいお試しいただければなと思います。はい、というわけでね、本日使いました高高度工具についてお知らせがございますと、もうすでに高高度工具に関して使っている既存ユーザーの皆様も、これから高高度工具を使いたいと思っている、これからの皆様も最新のね情報を先取りしてお話ししておきたいなと思います。って言ってもそんな大げさな話ではないんですが、今年開催されますジムトフの OSG ブースにて新しい高高度用工具の発表がされるというふうに伺っております。おそらく今回使いました高送り小径高送り工具の新規型番なのか、それとも追加型番なのかはちょっとまだ発表前の工具ということで私は知らされていないんですが、それが発表されますよということで OSG さんのブースぜひ注目してみてください。そしてその OSG さんのブースで私イベントにお呼ばれしておりますので、ケロが行きますので話聞いてやろうかみたいな、あるいはちょっとブースの方にもねちょっと立っていると思いますので話してみたいなという方がいらっしゃいましたらですね、ぜひ OSG さんのブースにお越しください。というわけで今回の高高度工具いかがだったでしょうか。高高度材となると難しい放電加工検索みたいなイメージがあるんですけれども、切削加工でも高高度材の形状加工、できますよというところで、個人的には高高度加工系の仕事を取るのもいいと思いますけどね、いいと思うんですけれども、そういう仕事が取れるなら取った方がいいでしょうというところなんですが、個人的にはね、ジグ製作とかで高高度工具使いたいなって思ってて、これからも使っていこうと思っているんですが、ちょっと硬いだけで二の足を踏んでいた切削加工が簡単にできる、しかもそんなに高くない値段で非常に敷居が下がってる、そんな高高度工具ぜひですね、仕事はないけれどもとりあえずジグ加工とかにも使っていただければいいんじゃないのかなと個人的には思ってます。私は使おうと思ってます。はい、そしてそういう風なものを作っているうちに高高度に対する勘どころって多分蓄積されていくと思うんですよね。そういった時に仕事をね受注するチャンスっていうのが出てくるんじゃないのかなと個人的には思っております。やっぱね、高高度工具で加工できますよっていう知識だけで、じゃあ高高度工具使って仕事受注しようって私の場合はならないんで、やっぱりそこはまず使っていってから蓄えてから考えたいなというふうに私は思っておりますので、 BT30 で、OSG さんのですね高高度用工具を使って高高度材加工してみてはいかがでしょうか。というわけで今回の動画以上になります。面白かった、参考になったという方いらっしゃいましたらグッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。というわけでご視聴ありがとうございました。